チのラストパスでした。その前のこのディフェンダーからボールをさらったシーンもストイコビッチらしいシーンでした。さりげなくボールをこの位置に飛んでいきました。ディフェンダーに当たってコース変わったんですね。まあでもそうですね、そうですね、選手も体よく動いてるようですね、はい、さあストイコビッチが抜けてループシュート、これも決まりました。3対0。うまいですね。あ、そうですね。すごく難しいんですよ。あれはでも自分のタイミング